空気悪くない？え、まあまあ、でもとりあえずなんかみこちゃんとなんかある絡みとか、うん、そうだね。多分わらわが本当にデビューする前にシーズの集いみたいなところで10秒ぐらい話したことあるのと、それは意外と少ないね。そうなんだよね、デビュー時期近いのにね。そうなんだよね、なかなか話す機会がなくて。じゃあ、うん、何笑ってんだよ何笑ってんだよ。いやなんかちょっとツイッターで続き、はい、ね、あのね、その、はい、見ていただいて、いやあのねセンシティブな切り抜きをマイリスト登録からちゃんと説明した方がいいんじゃない。そうですね、あのアンジェ・カトリーナさんのセンシティブな熱声まとめをマイリスト登録してしまいました。それがツイッターに出ました。え、言い訳が進まると、うんうん、当時のニコニコ動画は右上サムネイルの右上を押すとなんかマイリスト登録してしまうんですよ。サムネの右したくなかったってことですか？その言い方ってあれしたくなかったってことですか？いや、したくなかったというかめっちゃ答えずしたかった。いやでもそれはクリックだった。あ、気になるなと思って。あ、そうっすよね、そうっすよね。私でもあれ本当にあれ見た時どっどうしよう。いや本当にあれ申し訳なかった。何が正解だ、された側は困るだろあんなの。ちょ、1回も絡んだことない。そう、本当になかった。なかった人に対するあれだったんで。あ、なんで追消ししなかった、したっけ。男らしくないから。そこで男らしくない。そこでそんなよくツイートできましたね。あと追消しすると余計生々しく見えるから。いやそれはでも確かにそう。 そう、それは本当にどっちが正解なんだろう。どっちもだよ。罪総裁するためにあのヤシロミス声まとめ作ってもらってマイリストしてもらえば。マイリストするっす。自分やるっす。しなくていいよ、しなくていいよ。先輩のために自分やるっす。気持ちだけでいいよ。もう分かりました。もうやお優しい方だなって知ってるんで。めちゃくちゃいい人だなと思ったんで。あのそのねいろいろあって、はい、最後気持ち悪かったな。違いますって。